はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは。皆様とプロレスライフをエンジョイするプロレス系 YouTuber、 私が妄想プロレスチャンネルのシェイクです。どうもー、はい、ありがとうございます。今回この動画のテーマはこちら、はい、日本プロレス協会かっこ仮設立、ここから考えられるメリット大予想。イエイ、はい、ありがとうございます。この動画を撮っているのが2020年4月15日水曜日でございます。本日ニュース、ネットニュースなどなど、新聞のニュースなどでですね、ちょっと驚きの、記事が来ましたと。どんな内容かというと、武士ロードが音頭を取って、プロレス団体7団体に声をかけてですね、長谷博士、衆議院議員、先生のところに行ってですね、2つの嘆願書っていうんですかね、依頼をしに行くっていうような形なんですけど、まあ、依頼内容、依頼というか、申請内容に関しては、簡単に言うと、新型コロナウイルス、検査キットの早期普及と、もう一つが、自粛による年間契約選手の休業補填のこの2点ですと。この2つをやってほしいと。まあ、検査キットに関しては、まあ、これは、さることながら、やっぱり今のプロレスラーの方の契約体系でいくと、国からの保証っていうのを受けられないレスラーが非常に多いっていうところなんですね。言ってしまうと、保証があったとて生活ができるレベルにない選手が非常に多い、もしくは受けれない、その保証自体を受けられない選手が多いっていうところなので、そちらの方で派生先生のところに、実際に出しに行ったというところでございますと。まあ、それで、実際まあ、まあ、前哨します。前向きに検討します。わかりましたっていう形で、まあ、長谷博士先生に関しては、皆様もご存知の通り、元やっぱりプロレスラーで、今もね、時々、マスターズ、武藤さんが、やってるマスターズの方でね、長谷博士さんはレスラーとしてもやってたりするので、非常にプロレスラーが何たるかっていうのをしっかり理解をしている人が、やっぱりそこの位置に今もいらっしゃるっていうのは非常にプロレス業界にとってもプラスだなと思っております。で、その中で最後の最後に長谷先生が、木谷会長ですね、武士ロードの、木谷さんにバツッと言ったのが、まあ、実際このような時になると、プロレス団体としてですね、業界としてコミッショナーがあると対応しやすいですと。まあ、業界全体としてもコミッションが、ないといけないよねっていう形で、まあ、宿題という形で木谷さんにそれを託して終わりましたっていう形なんですけど、まあ、実際木谷さんからしても、あれはもうやれってことですよねっていう形でも捉えてまして、むしろなぜ今までコミッション制度っていうのが、まあ、要はそういったプロレス協会っていうようなのが、なかったのかわからない。今からちょっと動き出していきますという形の、コメントが最後にまとめられていたんですけれども、まあ、実際、今までプロレス団体、まあ、大体日本でプロレスが根付いても50年強ですか、そのぐらいに至る中で、なぜこれまでそういったことが、もっとか、50、60年以上かな。なぜ今まで起きなかった、できてなかったかというと、もう一言で言うと利害関係ですよね、と。やっぱり正直、各プロレス団体が、もう、各々のことを考えるので精一杯だったから。っていうところに、もう尽きるかな、と思います。まあ、これまで、もう、そういった統一機構というようなものが発足しかけては、おざなりになりっていう繰り返しだったんですよ。やっぱりこれまでも必要性があるってなって、動き出した時っていうのは、これまでも何度か見てきてはいるんですけれども、やっぱりそれも頓挫してしまうと。本当の意味で、それがあるメリットと、それがあることによって、損なうデメリット、っていう、この二つを天秤にかけたときに、やっぱりやらない方がいい、やる必要性を感じない
ていうのがあったからこそ、これまでそういったコミッション制度、というのはなかったんじゃないのかなと思っておりますというところですね。まあ、ここで、考えられるメリットの前に、デメリットというか、どういったことが起きるかっていうのをちょっと私なりに考えますと、要は、やっぱりこれまで各団体、これはもうメジャー団体もインディー団体も限らず、ここ最近のプロレス業界の、動向でいくと、もう一言で言ってやっぱり、アイディアを出して、他の団体を出し抜きたいっていう、先じて自分が先に行って、ナンバーワンを取るぞ、業界1位を取るぞって、考えて突っ走ってきたのが、これまでのプロレス団体の考え方だと思います。決してそれは間違いじゃないと思ってます。やっぱり、そういった競争心理があるからこそ、向こうがこう来てるんやったら、うちはこうやってやっていくぞっていういろんなアイデアが生まれますので、やっぱり今、このご時世、価値観の多様性っていうのが問われてる中で、一つだけが正しい答えじゃないんですよ。もちろん、こう行くのも正解、こう遠回りするのも正解、ど真ん中を突っ走るのも正解っていうのが今正しい世の中で、やっぱりそういったいろんなアイディア、いろんな考え方、いろんな選手としての考え方、団体としての考え方があるからこそ、今ここまで今のプロレスっていうのは面白くなってきてるっていうのは事実なんですけれども、やっぱりそこの競争に耐えきれなかった団体はやっぱり潰れていってしまうっていう反面がありましたよねと。ある意味それも今はもう厳しい弱肉強食の世界でございますんで、そういったことがやっぱ年間通してもやっぱりちょこちょこそういった団体があったじゃないですかというところです。でこれがデメリットというかコミッション制度、要は、そういった日本プロレス協会っていうのは仮にあった時に何が生まれるかってなると、私が考えたのが、ナレッジ、要は、アイディアとかノウハウの共有っていうのがその協会内で行われる可能性があるっていうことなんですよ。要は、出し抜きっていう考え方がまずなくなるので、うちはこうやって選手をうまく、使っているであるとか、こういう教育制度をやってるっていう各道場とかでもね、団体の道場とかであるようなそういったノウハウっていうのが、これまで門外不出だったものっていうところの情報共有がなされていくことによって、要はですね、ここからここまでが、例えば10団体のレベルだとすると、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10ってある中で、トップとケツまではここまでの差があるところが、だんだんなくなっていくっていうところですよね。やっぱりその中でも、例えばなんですけども、ある団体ではデビューできたけど、ある団体ではもうデビューできるほどのレベルではないっていうようなことがなくなっていくんじゃないかなっていうところです。ですので、レスラーとしての基礎体力であったりとか、レベルっていうのが底上げされていく可能性が高いんじゃないのかなって思う反面、やっぱそういう本物の強さであるとか、門外不出のなんていうんですかね、ノウハウとかハウトゥーっていうところが出ていくわけですから、本当の意味ではその団体にある独自性っていうのは失われていくんじゃないかな、失われつつあるんじゃないかなっていうところですね。そう言ってもやっぱりね、絶対的に同じことをやっても A さんと B さん絶対異なってくるのは当然なんで、これは団体もそうです。なので確率的なものはなく、そういった反側面あるんですけど、例えばプロ野球球団見てもジャイアンツとドラゴンズって違うじゃないですかと、阪神タイガースとヤクルトスワローズちゃいますよねと、ロッテと西武ライオンズちゃいますよね、どんだけ言うねんっていうところなんですけど、全部プロ野球球団っていうルールががっつりあって、一つの制度の中にあるものの、プロ野球球団も NPB っていう協会コミッション制度ありますん で、そこにあった時に一つの格式ばったものあるものの各、団体じゃない球団ごとの色特色っていうのはやっぱりこれは異なってくるものだと思うので、その中で一つの共有があるナレッジの中での独自性を作っていくっていう新しい発想っていうのが生まれてくると思うので、底上げのレベルは上がるわ、各団体の独自性は失われないわっていうところで、正直これに関してはメリットしかないのかなっていうふうに私は思っておりますというところですね。失うものもあるんですけど、やっぱりその先にはより新しい
知恵であったりとか、団体とか選手を良くしていくための、考え方っていうのが新たに生まれてくる可能性があるんじゃないかなっていうところですね。まあ実際、あと、もう一つ私が考えたメリットっていうのが、これあの、この私の中ではなんですけど、多分世界を見ても、プロレスっていうジャンルに関しては、各国でそういった協会制度っていうのは、今はないんじゃないかなと思うんですよ。例えばなんですけど、今世界中が今コロナで大変ですってなったとしても、WWE と AEW が組まないでしょうかっていうところなんですよ。わかりやすく言うと。でも、今回は、ブシロードさんが、温度を取って、新日本プロレス、全日本プロレス、そしてプロレスリングノア DDT っていう、もう、有名団体、強い団体が一つとなってきたわけですよ。だから、今そういう、横並びのいい意味でのなんて言うんだろうな、いい意味でのやりやすい空気っていうのが今もう業界としても出来上がってると。やっぱり時代はもう令和でございますっていう中で、昭和平成初期のようなギスギスしたもうバチバチで潰し合いのような考え方は今はもう流行らないんだなっていうところです。各団体が各団体の価値観であったりファンを大事にしていくっていう考え方が今主流になってくると思うので、今だからこそコミッション制度っていうのは形になるんじゃないかなと思います。一つだけまあ、あるとすると、まあブシロードに関して多分ないと思うんですけど、これを作ったぞっていうところでの名声であるとか、俺がやってやったぞっていうそういう虚栄心というんですかね。なんかこう、そういった、なんて言うんだろうな。自分のため、私利私欲のための協会制度にしていくっていう動きがちょっとでも見えた瞬間、これは崩壊します。し、その人は一気に今となっては永久戦犯になるんじゃないかなと思います。ただ、今このご時世なので、そういった方々、まあ、正直言って今の各団体のトップ、アホじゃないです。みんなちゃんと考えても、社会人としての考え方がある方々が非常に多いので、今はもうそういったことはないのかなって思ってます。やっぱり何よりも、今後考えられることとして、やっぱり記事にもあったんですけど、オールスター戦もやりやすいからっていうところで、まあ分かりやすいそういった言葉を使ってたんですけど、オールスター戦というよりは、昔で言う SWS とか、パンクラスの時にあったみたいな、SWS であれば、あれですよね、部屋別制度。で、パンクラスであれば、道場対抗戦みたいな形のものが取られたりすると思うので、例えばなんですけど、今回で言えば、新日本プロレスの A さん、B さん、C さんと、ノアの A さん、B さん、C さんとの対抗戦を、どこどこの団体でやりますみたいな形のような形で行うことによって、まあ、各団体も潤うでしょうし、ファンもその団体しか仮に見なかったとしても、見なかったとしても、新日本プロレスのファンが各団体の対抗戦も見れるしっていうようなのが、環境として揃えられるんじゃないかなと思いますと。いうところですね。まあ、あれでしょ、プロ野球球団も僕、すごい細かい数字わかんないですけど、ホームゲームとビジターゲームでしたっけ？なんか、ああいう考え方で、どれだけ球場にお客さん入ってるかで、見入りが違うんですよね、多分ね。あ、ホームゲームかビジターゲームによって。そういったことがあると思うので、そういった制度っていうのを、プロレス団体としてもやっていってもいいんじゃないかなと思います。うん。っていうところですね。あとはさっきもお伝えした通り、対世界に対しての基軸を世界で初めて、こういった制度を作りましたっていうところで、対 WWE、対 AEW などに関しての、規範、世界的な規範を作ることができる可能性が、日本のプロレス団体と、業界としてあるんじゃないかなっていうのが、私の考えるメリットというところになりますというところですね。ですので、まあ、日本だけの話でいくと、やっぱりこういう7団体っていうところでいくとですね、当然もっともっと日本って団体多いわけですよ。もうインディーとかもう誰も知らないような名前の、あって、しかも選手も1000人以上今いらっしゃるんですよね。っていうところもあったりするんで、正直言ってもうむしろその今回、
長谷さんのところに行ってる団体の方が少数派なぐらいなんですよ。あの団体数で言えば。でもそういったことをなくしていける可能性があるっていうのが非常に強いかなと。対国に対しても、しっかりプロレスっていうジャンルにおいて、ものが言える立ち位置としての、本当の意味での世間的な、発言権を得るための一つ組織っていうのを作る、いい機会が今回できたんじゃないかなと思います。まあ、ある意味これも、このコロナの環境下でないと、絶対に動いてなかったと思います。なので、まあ、怪我の功名ではないですけれども、こういった時だからこそ、日本のプロレス界が一気に変わったって言える一年にできるんじゃないかなと思うので、これはとても希望を感じられるニュースだったんじゃないかなと思って、この動画で配信をさせていただきました。皆様のお気持ちはいかがだったでしょうか？ね。このニュースに関しては皆様も思うことがたくさんあると思います。多分、昔から見てる昭和世代のファンの方々の方が思うことがたくさん あるんじゃないかなと思うんですけれども、かねてからの夢というか、今までできなかったことっていうのが、この令和になってできるっていう時代にようやく来たのかなと思うので、皆様の忌憚のない意見を、これは、ベテランファンの方でも、ヤングなファンの方でも構わないので、どしどしとこのコメント欄までお寄せいただければと思います。そして、この動画で扱ってほしいテーマっていうのは随時募集をさせていただいておりますので、この動画のコメント欄、Twitter の DM 欄、コメント欄でも構わないので、どしっと私まで直接ぶつけていただければ、ちょっとお時間をいただくかもですけども、形にして、この動画で皆様のお伝えしたいと思いますので、これからも動画のネタ提供をよろしくお願いいたしますと。いうところです。そして忘れちゃいけない、ただ今日大丈夫か、忘れちゃいけない高評価ボタンとチャンネル登録ボタンポチッと押していただければと思います。最後まで見ていただいた皆様、どうもありがとうございました。お届けしましたのは妄想プロレスチャンネルのシェフでした。またね、バイバイ。